はい、皆さんこんにちは。こんにちは。51コラボの服部と申します。今回はですね、声優にして占い師の、藤川美沙さんをお招きしております。最近藤川さんは、こういったですね、漫画でわかるみるみる運気が上がる本という本を出しています。ありがとうございます。ちょっとアップリしました。ありがとうございます。はい、で前回ですね、声優なのに占い師っていうちょっとあれ不思議だなと思って、藤川さんが占い師になるきっかけの話を、聞きました。はい、なんとそれが臨死体験だったので、ちょっと聞いてびっくりするような話なんですが、はい、そのあたりからちょっとですね、はい、お話を、まあ、それでオーラが見えるようになったというふうに聞いたんですよね。はい、そのオーラについてちょっとお話を聞きたいなと思います。まあ、私は霊能力者の血筋があるということで、オーラが見えるようになって、まあ、私が見ているものって一体何だろうって、はい、どんなもの何が見えてるんだろうって、まあ、私自身が不思議な思いでいました。うん、で、まあ、最初のうちは、霊が見えてるのかな、何が見えてるのかなっていう感じだったんですが、数千人のお客様を鑑定するうちに、はい、私が見ているものというのは、その人が抱えている思考の深いところの状態が見えてるんじゃないかっていう仮説を立ててみました。はいはい、なぜかというと、はい、例えばうちに来るお客様ですね、はいはい、結婚したいんですけど、はい、なんて言っていらしてくださったとしても、はいはい、後ろから元彼が羽交い締めにしてかぶさってるみたいなのが見えたりするんですね。はい、それはもしかしたら気量かもしれません。でも実際にはその方が元彼にとらわれている心を表しているかもしれないですよね。そうです。はいはい、で私は、まあ、その方が健在意識で、はい、まあ、結婚したいと思っているものと、はい、この深いところで元彼に何かとらわれている心っていうのがいつも喧嘩している状態だから、願い事っていうのが叶いにくくなってるんじゃないのかなっていうふうに思ったんですね。でもじゃあ例えば、そうですからって言っても、じゃあ昔の彼を忘れなさいって言っても急に忘れられるもんでもないですよね。うん、あるいは前向きに行きましょうって言っても、はいはいはい、なかなか前向きにはなれない。そうですね。はい、もう自分の性格と格闘することになってしまいますよね。はいはいはい、かえってなんかマイナス面が出てきたりするじゃないですか。はいはい、それで私としては何かしらこういい形でこの潜在意識っていうのを変えられる方法がないかなっていうふうに考えましたんです。でこんな方法あるんですね。実はですね、はい、それには潜在意識の特徴っていうのが大きく関わってます。はいはいはい、潜在意識って何からできてるかって言ったら、はい、まあ、すごく大きな体験をしたりとか、はい、あるいは刷り込みをされたりとかして、はい、自分の中に刷り込まれた情報が入ってるということですね。なるほど。はい、でその情報が何であれ、はい、上から上書きしていけば、はい、その情報っていうのは書き換えが可能なんじゃないかっていうふうに思いました。なるほど。それはいい方法ですね。はい、はい、僕もなんか、だから、はい、いろんなものがもう刷り込まれちゃってますね。言われてみれば。そうでしょうか。はい、でもそれと格闘することなく、はい、上からもうじゃんじゃん書き込んでいく、自己洗脳していくってことですね。お、なんかそれいい方法ですね。それで考え出したのが、はい、実はこの携帯スマホ開運なんです。この携帯でそのことできるんですね。そうなんですよ。いや、その話ちょっと聞きたいなと思うんですが。はい、ぜひ。それはもうちょっと時間になっちゃったんで。次回は、はい、ですね。次回ぜひお話したいと思いますし、またこちらの本にも書いてあるんですね。詳しく書いてありますので、はい、ぜひ。じゃあ皆さん読んでくださいね、こちら。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあまた次回の、51コラボ TV をお楽しみください。お楽しみに。